まずはホームの愛媛 FC です。こちらは 4-2-3-1 を予想します。ゴールキーパーは辻、最終ラインは右から木村、今日は森下が先発起用です。2試合ぶり。センターバックを組むのは小川空、そして左サイドバック山口が3試合ぶりのスタメン。ボランチは深澤と谷本という大卒ルーキーコンビ、2列目は右に曽根田、中央石浦、左に茂木、最前線が松田力となっています。続いてアウェーの沼津、スターティングメンバーです。こちらも前節から1人変更です。ゴールキーパーは武者、最終ラインは右から安西、藤崎、津健、左に浜、アンカーポジションに菅井、1列前インサイドハーフに徳永、そして持ち3トップ右に森に代わって今日は佐藤を起用してきました。7試合ぶりのスタメンです。左に鈴木健志郎、センターフォワードグランノア健信というメンバーです。石丸監督はこの沼津に対して、まあ、ここまでの他のチームの戦い方を見ていると引いて勝負をしていくチームが多い印象、ただ今節はその選択というのは最初からしていきたくないという話でした。シュートを狙っていきました。グラウンドは献身、角度のないところからでしたが思い切って振り抜きました。レフティの選手です。グラウンドは献身が背負ったところ、山口がボールを奪いました。さあ中には松田、一度下げて谷本、深澤、縦に通した、茂木、最後フィニッシュ、松田、松田力、なんとなんと3試合連続ゴール、今シーズン11ゴール目。やっぱりこの選手が決めました。深澤に預けて狭いスペース通していきました。この茂木と松田というホットライン、今日もしっかりと機能した愛媛です。前半18分、前半間もなく30分というところです。上位対決、愛媛沼津、勝ち点3をものにすれば順位が大きく変動する J3 リーグです。下がってきた徳永を使います。裏へのスペース、ダイレクト狙っていきました。鈴木健志郎です。ここは右サイド鈴木残した、ここは少し合いませんでした。浜とのプレーでした。さあそして今度は愛媛のチャンス、チャンスになる、ゴール前、決め切りました。途中出場の深堀、鹿児島戦以来7試合ぶり、今シーズン5ゴール目。54分に投入されてすぐさま結果を残しました。相手の連携ミスからでした。最後ラストパスは深澤、54分に投入されて56分にゴールを決めてみせた深堀です。起用に応えました。菅井、ここは足がかかったように見えましたがプレーを流しています。上田主審、チャンスになる、木村、さあフリーでボールを受けた、茂木のシュートが決まりました。愛媛3点目、サイドから崩してみせました。茂木、これで今日1ゴール1アシスト。木村の抜け出しから中央石浦、落ち着いて決めました。これで茂木は今シーズン3ゴール、そしてアシストが9ということになりました。津久井仕掛けていく、川端にボールが通った、川端シュート、もう一度打ち直しました。最後は
グラウンドは謙信のシュートでした。木村と今ボールを持ったグラウンドは謙信は横浜 F マリノスのアカデミーで一緒にプレーをしていました。ゴール前川又、グラウンドは謙信、1点返しました。アウェー統一に駆けつけたサポーターに捧げる1点、ブラウンドは謙信。川又のアシスト、そしてブラウンドは謙信のフィニッシュという得点になりました。沼津に加入して2戦目の川又のアシスト、キッカーは森、おそらくラストプレーでしょう。ゴール前には全員上がってきます。ニアサイド、そらした、上げ直してオーバーヘッド、最後枠を捉えることはできませんでした。そしてここでファイナルホイッスル、先制点の松田力のゴールもありました。愛媛 FC ホームで3試合連続の3得点、勝ち点3をもぎ取っています。